はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。楓さんちへようこそ。最近エコバッグを持ってくる人が多くなってきて、エコバッグもしくは、袋はいりませんよっていう、ね、方が多いと思うんですけど、そういう時に、5% 分のキャッシュバックだったりとか割引になりますよっていうのが多くなってきていますよね。で、多くなってるけど、結局その1万円あたりそのレジ袋を2円とか5円とか、高いところでは10円とかね、やってるところはあると思うんですけど、それがあったとしても結局レジ袋を欲しいと思う人が多いだろうし、禁止というか、有料になったとしても結局は払ってまでそのレジ袋が欲しかったりとか、あとね、ホームセンターだったり、百均などなどでも結構そのレジ袋もどきみたいなのがあったりとかするんで、あんまりですよね、その削減しようとか言っても削減できないんじゃないかなと思うんですよね。そのプラスチックにしろ何にしろ、ストローなんかもプラスチックはやめましょうとかっていうのはあるけど、結局お店側がね、紙のやつにしようとか、そういうのをね、他のものにしましょうとかっていう案を してて、実際にやったとしても、結局は他のところで、その、スーパーでも結構ありますよね。ストローとか、あと、百均にもあるし、ホームセンターにもあるし、そういうところから、本当に100本、200本ぐらいの束で売ってるじゃないですか。割り箸もそうだけど。結局は、相打ちというか、相殺というか、どっこいどっこいというか、そういう風になっちゃいそうな感じもして、減ってんのか増えてんのかわかんねえやっていう感じに、見えてしょうがない気がするんですよね。これはね、あくまでも私の意見ですよ。なので、禁止とか有料とかしても、言葉は悪いけど、無駄かなって思っちゃったりするんだよね。でも意識高い、高級な、スーパーとかは、こういうことが言われる前から、多分、有料になってたんでしょう。ね、2円、3円ぐらいとかで。で、エコバッグになると、ちょっと割引になりますよ、みたいなさ、感じのをやってたんだけど、最近になってね、結構、エコに敏感な人が、エコやりましょう、エコやりましょう、って、騒ぎ立てたもんだから、目につくようになったりとか、なったんだろうけどね。実際のところどうなんだろうね。って思います。もう本当にどっこどっこじゃねっていうのは、私の勝手な感想なんだけど、どうなんだろうか。ただそういう統計みたいのがあるのかな。あるのか分かんないから、
勝手な話をしているだけの話なんだけど、皆さんどう思いでしょうか。もしよろしければご意見いただきたいと思います。それでは皆さん、さようなら。